っしゃ、皆さんこんばんは。ちょっと固定コメント書きます。アペマ、アペマ、どうも。皆さんこんばんは。ちょっと今先に固定コメント書いてます。固定コメント書かせてもろていいでしょうか。よいしょ。ではさ、で、これで、これで、カモン、よし、こってきた。よし。皆さん、こんばんは。先ほどは、ライブありがとうございました。今、ホテルに着いて、すぐ、インスタライブしてる感じですね。こんばんは、こんばんは。いやー、名古屋、愛知、公演、盛り上がりました。皆さん、ありがとうございました。いや、ちょっと盛り上がりすごかったですね。本当に大盛況。みんな言ってましたね、メンバー。みんな言ってました。いやー、楽しかった、今日も。ありがとうございます、皆さん。なんかちょっとね、電車の、新幹線の遅延とかもあって、大丈夫かなって心配してたんですけど、ほとんど皆さん間に合ったみたいでよかったです。おリッキー来てくれてる、ありがとう。おリッキー、タイどう、楽しいそうですね、今日ライブで毎回ドッキリをぶちかまされてるんですけど、メンバーにみんながそのアンコールの衣装に着替えるところで、僕だけなんかヘンテコな衣装が出てくるってドッキリなんですけど、今日ドラゴンズでしたね。めちゃめちゃ嬉しかったですけどね。はい、めちゃめちゃ嬉しかった。もうここ最近のドッキリの中で、ドッキリの中で嬉しいってそもそもないんですけど、でも嬉しいドッキリ、あんなに嬉しいドッキリはなかなかないですね。いや、めちゃめちゃ嬉しかったですね。ね、ドラゴンズのユニフォーム、それはね、ちょっと今日会場にいた皆さんだけしか見れてないんですけれども、詳しい映像とかね、それがまとまったものは今度、CL の方でもね、配信になるので、ぜひそっちの方見てください。あ、ドラゴンズファンの皆さんもね、多いんですね。リアルスクエット外国人だった。確かに確かに、やっぱその雰囲気出ますよね。 CL で後日放送されるので、ぜひ見てください。いろんなパターンがあるんですけどね、熱々の T シャツが出てきたりとか、本当にさっきまで沸騰させてましたみたいな T シャツがもう湯気もわもわの T シャツが出てきたりとか、あとカチコチに凍った T シャツとか、もういろんなのが出てきたりとかしたんですけど、今回はドラゴンズでしたね。CLの方でぜひその模様はチェックしてください。はい、そして今日とかもですね、それこそまあネームボードとか持ってきてくださってる方々いっぱいいたんですけど、覆面 D のね、ネームボード持ってきてくれてる方がいて、めちゃめちゃ嬉しかったですね。ちょうどコメントにも固定してるんですけど、アベマドラマの方でですね、10月15日夜10時からですね、覆面 D という僕が初めて主演を務めるドラマが、放送開始になります。ドラマのあらすじ的にはですね、大地大輔って僕演じる、熱血教師がですね、とあることがあって一回絶望の淵に立たされるんですけれども、その絶望の中で、いや、まだ諦めたくない、やればできるんだってことを証明するために、覆面レスラーとしてプロレス界にデビューして、優勝チャンピオンベルトを目指すっていうね、そんなストーリーなんですけれども、その中でね、不可能を可能にしていく大地大輔の姿とか、実際に今の、ね、高校生たちが抱えている社会問題っていうものに、こう大地大輔が正面から向き合って生徒と一緒に成長していくっていう、すごくね、胸熱なヒューマンドラマになってるので、ぜひとも見ていただけたら嬉しいです。もうね、
覆面 D 仕様のモーネームボードとか結構増えてますね。ああいうのめっちゃ嬉しいですね。やっぱそれを周りの人も何何ってなるじゃないですか。そうすると覆面 D に興味持ってもらえるし、そうやってなんか一緒に広めようとしてくれてる姿がめちゃめちゃ嬉しいです。おお、覆面 D スタートの日誕生日は、それはおめでいですね。何か何か縁がありますね。新曲、そうだ、あと新曲の解禁もありましたね。それこそ ドラマ覆面 D の主題歌になってる、I Kiss という曲と、あとは My Turn Featuring JP The Baby という楽曲が2曲配信になるんですけれども、こちらもですね、Hulu は、11月の23日ですね、に解禁になります。ミュージックビデオも実際にもう2曲撮り終えていて、実際今編集中なので、ぜひ皆さん楽しみにしててください。アイキーズの方はですね、ドラマにリンクした感じで少しこうシリアスで、今までにないジェネレーションズの表情が見れるかなというふうに思っていますし、マイターンの方はもうこれはもうバチイケ系ですね。バチイケ系ですよ。久々のバチイケ系ですね、なんていうか。うん、ちょっとこう、やんちゃなジェネレーションズって言うんですかね。はい。楽曲も楽曲で、D リーグの、テーマソングになっていて、ヒップホップテイストの楽曲なので、そういった意味でもすごくバチイケジェネレーションズが見れるというふうに思います。うん、さあどうでしょうか。ライブでやるんでしょうかね。でも見に来てくれてる方々はね、多分ちょっと知ってる人もいるかもしれませんが、まあ、いつかライブでやりたいですね。うん、そんな構想とか、そんな妄想を僕たちも日頃しておりますので、皆さんもぜひ楽しみにしててください。明日ライブ行くね、ありがとうございます、お待ちしてます。リオさん、今日夜空いてるって寝坊見つけましたかって。嘘、ごめん、見つけられてないけど、その寝坊とめっちゃ面白い。それめちゃめちゃ面白いですね、センスやばいですね。今日夜ライブ終わりに一杯どうみたいな。そのネームボードはめちゃめちゃセンスあり、面白い、めちゃめちゃ面白いですね。マイターンマッチで最高、あ、嬉しいです、ありがとうございます。嘘、虫飛んでる、嘘でしょ、やだ、嘘、虫飛んでる、どこ、あれだ、あれでしょ、嘘ついてるでしょ、みんな、そういうのはやめてくださいね、そういうなんか虫飛んでるよみたいな、そのビビらせる系のやつやめてくださいね。羽みたいな虫、嘘でしょ、僕に見えてないんですけど。そういうのやめようよ、見たうちもさっき、またまたおでこに赤い虫ついてる、それニキビやね。画面にぶつかってきた、嘘でしょ、それしびれるな。今お風呂食べてます、よくわかりましたね、音聞こえてますよね、チャポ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 、ちょっとお風呂がたまるまでの間にやりたいなと思ってインスタライブしております。いやー、でも今日も本当に楽しかったですね。なんだろう、名古屋の皆さんやっぱテンション高いですね、乗せ上手だと思いました。あ、で僕たちもなんかね、やっぱ楽しくなってやっぱりいいパフォーマンスいっちゃいますね。スタンドの1列目見えてます、いや全部見えてますよ、アリーナも全部見えますね、ほとんどちゃんと見えてます。
あ、面白い質問。覆面 D の収録で一番美味しかった差し入れ何ですか？え、何だったっけな、一番美味しかった差し入れ。ね、あれでも誰、誰の差し入れだったっけな。あ、差し入れとかじゃないんですけど、制作部さんっていう、職業の人たちがいて、この人たちは何してるかっていうと、要は撮影が、滞りなく進むようにサポートする役の人たちなんですよね。制作部っていう人たち。で、その人たちが、撮影の合間とかにスタッフの皆さんが喉が渇くので、飲み物とか用意してくれるんですよ。スポーツドリンクとか熱いから、塩分取ってくださいってので、スポーツドリンクを用意してくれたりとか、お水、お茶、あとなんか炭酸とかね、いうものを、用意してくれるんですけど、制作部の人がね、コーンスープあるじゃないですか。コーンスープって、自販機とかに売ってるやつ、コーンスープって、普段あったかいじゃないですか。それを、キンキンに冷やして置いといてくれたんですよ。で、これがめちゃめちゃ美味しいので飲んでみてくださいって言われて、飲んだんですけど、めちゃめちゃうめんディーでしたね。やばかった。冷製コーンスープ。普通の缶のやつなんですけど、冷製コーンスープマジで美味しかったっすね。ちょっとそれが本当差し入れのな、差し入れとかを上回って美味しかった。めちゃめちゃ美味しかったっすね。本当虫はマジで飛んでないので、なんでしょうね。お化け。お化けか。お化けでしょうね。お化けということにしときましょう。お化けがいます、ここには。もうお化けやん、それ完全に。あ、お化けおるわ。お化け、何これすご。何これすご。I995L23O さん。スポンジボブだ。かわいい、すご。すげえ。お化けおるんやめて。ビシソワーズみたいな、そう、冷製スープみたいな風にしてくれてて。僕も差し入れは何回か入れましたね。それこそカフェカーとか。カフェカーですね、アメコみたいなやつ。ちょっと場所が遠かったんで、アメージングコーヒーはアメージングコーヒーで入れましたけど、車では来れなかったので、別のところで頼んで、カフェカーみたいなの来てもらいましたね。で、そこでコーヒー飲んだりとか、カフェオレ、カフェラテとか、カフェモカとか、あとクレープとかもありましたね。そういうの入れましたね。そんな感じローラさんみたいになっちゃった。あ、でもこういう質問してくれる人多いですね。G りょうたさん、台本ってどうやって覚えてる？結構そういうの気になるんですね。なんか多分それぞれみんなやり方あると思うんですけど、僕の場合はその一語一句覚えてちゃんと言うっていうのが僕苦手なんです。できないので気持ちの流れだけを覚えてる感じですね。気持ちの流れってどういうことかっていうと、じゃあ、お前はバカだって言われたら、なんでバカって言うんですかってなるじゃないですか。この気持ちの流れを覚えておけば、相手に何か言われた時に、それ相応の言葉が出てくるので、その流れだけ覚えておくって感じですかね。これを覚えて、で、その、現場でもなんかその、リハーサルって言って何度かできるので、その中で、その、相手の方と息を合わせながら、どういう感じで来るのかなっていうのを見ながら、合わせていきますね。だからあんまりなんか、こういう風に演技してやろうみたいな感じで意気込んでいくっていうよりかは、場の流れとか雰囲気に合わせて、お芝居する感じですかね。じゃないと浮いちゃうので、そんな感じで僕やってます。あくまで会話なので。
ちゃんと相手と会話をするの意識してますね。お風呂はまだ大丈夫そうですね。あ、ソダ君だ。今からお皿洗います。ソダ君も今からお皿洗うんすか。お皿洗ってください。お皿洗います。ソダ君。ソダ君はですね、フクメンディに一緒に出演してくれている子ですね。僕が先生で生徒役でソダ君出てくれていて、ソダ君ね、ほんといつも現場を明るく盛り上げてくれるんですよ。なんかすごく周りの方にこう愛されていて、いじられていて、なんかすごいなんか愛されキャラだなと思って見ておりました。でもね、そんな風にいつもおどけてるんですけど、めちゃめちゃ熱いんですよ、ソダ君は。熱いソダ君を僕は知ってます。うん。あとソダ君からなんかクランクアップの時になんかイクラのアイマスクもらったんですよ。イクラ何あれ、イクラのアイマスク、イクラのアイマスク、なんかチンするとあったかくなって目がこうやって気持ちよくなるイクラのアイマスクもらったんですよ。で、正直これもらった時にこれ何これって思ったんですけど、実際にその日使ってみたらめちゃくちゃ気持ちよかったですもうね、びっくりするほど気持ちよかった。ソタ君のイクラのアイマスク、あれ何なの、あれすごいんですけど。ソタ君のセンスやばいですね。そう、イクラのアイマスク、このイクラがぎゅうぎゅうに詰められてるね、ホットアイマスク。そうそうそう、どこに売ってるんですかね、あれね。すっげえ気持ちいいっすよ。あ、値段ついてるやつ、そうそうそう、値段ついてるやつ。そうなんですよ、生徒のみんなとのね話とかもすごい楽しかったですね。だからゆくゆくは、なので今日は多分ね、ソダ君今お皿洗い中なのでできないかもしれないですけど、ちょっとコラボ配信とかね、みんなでやりたいですね。はい、というわけでちょっとね、お風呂の方も湧いてきそうなので、今日はこの辺りにしたいというふうに思います。はい、というわけで本日も皆さんありがとうございました。そして明日ライブに来てくださる方々もですね、楽しみにしていてください。そして、固定コメントにありますけれども、アベマドラマ覆面 D 10月15日からスタートになります。はい、ね、夏本当に覆面 D チーム一体になって、出演者スタッフの皆さん全員でもう熱狂して頑張って作り上げましたので、ぜひとも見てもらえたら嬉しいです。そして覆面 D ポーズが実はあります。覆面 D のですね、入場シーンやるんですよ。なんだっけ、百裂のドラマティックブルー覆面 D って言われて入場してくるんですけど、この時のポーズあります。百裂のドラマティックブルー覆面 D、 ここで D、 ここで D ね、これ D ポーズです。覆面 D ポーズをぜひ皆さん覚えて帰ってください。はい、というわけでこれをねやりながら今日は皆さん、おやすみなさい。というわけで今日もありがとうございました。明日もライブ頑張ります。というわけで皆さん、お疲れ様でした。ありがとうございました。バイバーイ、おやすみなさい。